は少しだけ開拓して、疲れて焚き火開始。手袋してるから、なかなか取れない。やっと取れた。組み立ていきますよ。あ、コジさんたちのしゃべりは無視してね。組み立て完成。まずは自然の着火剤、松ぼっくり。そして細めに切った杉板投入。またボッと使った今回はこれもう音声入りませんけんが、もう全部BGM にします。着火。バカなのね、これね。火はついたけど何か忘れてない？順番逆、小枝投入。入れるタイミング逆やろと思うんですけど、傾き逆だ。ちょうど誰かが切った枝葉口毛の土地に投げ込んでやったけん。使わなきゃ。え？椅子。でもそれいいじゃないですか。寄付希望？何それ？うちわでガシガシ。俺のとこあれが1万5000円ぐらいだった。猿之助ってキャンプ場やつ持ってるでしょ。でそいつがこいつに聞いたがいいよってやつがおって、でちょうどそれが枠に来とったけんが、そしたらもうコンフォートチェアがいいって言われて、買うよっつって。高いもんな。高いですね。あれの冬小枝ですよ。入れない方が燃えたかも。ついとるやつが布だけじゃなくて、それが1万9000円やったかな。めっちゃリンコがおるんやけど。焚き火しているところから見える夕焼け。全然映ってないもん。まずはオリーブオイル。今日はラム肉。どうやって出したらいいの？箸がないな。解凍したラム肉投入。ありがとうございます。かけばかった。関係ねえさせやつ。ああ、これだわ。
厚切りと思ったら薄切りの塊だった。塊と思ったらスライスです。大がいい。はい。今日は肉が焼けようです。よっこいしょ。もう水入れていいですかね。味付けは大同食品の万能にんにく味噌。こういうのはノーブランドの安いやつがいい。間違いない。いいですか。テーブル来た。滑るなこれ。あるんですか。あるん。めちゃくちゃ滑る。万能にんにく味噌。しっかり和えます。さあ、あります。痛いな。俺のお迎え。肉しかないですけど、あと玉ねぎもあるけど。もう食えるでしょ。よしよし。よいしょ。まだ重なってる。器たちはブランドどこですか。鹿番長。おお。よいしょ。あ、うまいです。うまいよ。うまそうだね。うまいによ。よいしょ。洗う手間省く。お皿にシクラップを。そんなにいっぱいいらないけど。昔のやつやけん、きちんとですよ。はい。結構ですね。中に入れるとカーブですね。100均のトラカップ。自分もしっかりラップ敷きます。食べましょう。いいっす。いただきます。ではいただきます。はい、これご飯がいるやつですよ。うわ。なるほど。これご飯のさ、絶対甘いやつですね。よし。よいしょ。うまっ。
あ、でもやっぱちょっとラムですね、匂いは。うん。うまい。もうちょっと入れてもよかったかな。うん。絶対ご飯がいるやつ。あとでちゃんと取ってください。もう鉄板下ろしますねんが。あ、ビールいいやつやな。ちょっとやっぱり匂いラムですね。まあこのくらいなら。はい。よいしょ。初めて文字入れしてみました。よいしょ。もう少し編集勉強します。で、終わり。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。